袋に入れとけばついでにね。袋に入れて。はい。僕らの件どれぐらいまでが出た見てわかる。これも部屋の後ですよ。パンスト。あとは議員設定それで終わりだ。多分同じようになってると思いますね。あ、そうか。もう一回、でもこれ変えるわ。もし何かあったら、ちょっと言ってくれば。